こんにちは、速稼塾の久保です。吉田さんの気持ちよくわかります。やっぱりね、不平不満が多いんですよ。しかもその不平不満を自分で解決できないから上司や部下や同僚に持っていくわけですよね。で、まあ、まさにね、ほんとちゃんちゃらおかしいっていうかね、妙な感じですよ、そう考えたら。なんていうんですかね、会社に入るっていうのはどういうことかっていうと、会社と従業員の関係があります。会社の役員レベルだったらまだ違うと思いますけども、基本的には創業者っていうかね、会社の経営者っていうのは会社を豊かにして社会を豊かにしてっていうことを考えているんですよ。そのために従業員という仕入れをしてるんですよね。だから従業員を金持ちにしようなんて全く思ってないし、経営する側から給料を払う側からしたら固定費でしかないんですよ、どういうふうに言い繕っても。だから従業員さんが不平不満を言いながら働いている、パフォーマンス落ちてるわけですから、いつもいらないと思ってるんですよね。それこそ機械とか仕組みが自動的にやってくれるんだったら、それに越したことはないわけですよ。で、営業マンなんて交際費を使いながらサボるわけですよ。そんなこと100も承知なんですよ。経営者ってのは全部見えるんですよ。全部のセクションが分かるわけですから。でも働いてる方はサボってることがバレてないと思ってる。このぐらいは容認されてると思ってるんですけども、これがだからね、会社からお金を盗んでいる泥棒なんですよね。その結果売価が高くせざるを得なくなるんですよ、サボった人のおかげで。だから社会にもすごくね、悪影響を与えてるということなんですよね。で、繰り返しますけども、会社は従業員さんを幸せにしようとかね、金持ちにしようなんて全く思ってないです。従業員さんは固定費ですから。しかも会社が教育しないといけない面倒くさい固定費なんですよ。はっきり言って従業員なんて自分で勉強して、自分でセールステクニック磨いて、自分で会社の社員としてどう立ち振る舞うべきかっていうのを用意して会社に入ってこいって話なんですよね。でも面接しても大したこと言わないわけですよ。で、しょうがなく雇うわけなんですよね。しょうがなく雇ったらしょうがない会社が出来上がるわけですよ。だからブラック労働とか言いますけども、ブラック社員なんですよ、どっちかっていうと、経営者の側から見れば。で、こういう話ってなかなか出てこないと思いますけども、いつもね、従業員さんからのこの会社はブラックだよねって意見が出ますけども、そもそも一人前の仕事ができてなければ、どんな人から会社の扱いを見てもね、ブラックだってことになるんですよ。でも中には 2,3 時間の、会社の出勤でね、業績上げる人もいるわけですよ。その人からしたら、本来だったら早く帰って自分の自由なことできるはずなのに、成績がいいがゆえにですね、部下の教育とか別の責任を持たされて、冗談じゃないって話ですよね。だから能力が高ければ高い人ほどケツを取らされると、能力が低ければ低いほど楽ができるんですよ。で、8時間が与えられて8時間以内に仕事がこなせる人、例えば6時間でこなせる人、2時間余りますよね。2時間別のことやれっていうふうに来るわけですよ。じゃあ別のことって何って言ったら、8時間の仕事に10時間かかる人のこの上の2時間をできる人に振られるわけですよね。じゃあ頑張れば頑張るほど負荷が増えてきていいことないわけですよ。だったら一人でやろうっていう感じで、優秀な人ほど会社を出ていくんですよ。で、優秀じゃない人は会社に居座るんですよね。で、一旦社員になったら居座る方が簡単ですから、ものすごくその権利を使うんですよ。すごく乱暴な言い方しますけども、これが真実なんですよ。で、吉谷さんはグループの中で創業者というよりも、入社して社員でだんだん職位を上げてきて中間管理職の社長だったわけですよね。だから会社からのミッションは来る。そのミッションを会社に忠誠心がない社員に言うことを聞かせないといけない。だからいろんなね、気を使ったり言いくるめたり、モチベーション上げてるためにいろんなことする。で、しかも社員は仕事を残して帰る。で、吉谷さんは残った仕事を自分の責任以上のことをやらないといけない。でも社長だから全責任は自分にあるわけですよね。会長に対しても責任があるし、社員に対しても責任がある。まさに板挟みなわけですよ。それこそね、会社に寝泊まりするようになりますよ。で、一番鍛えられて、一番経験して、一番解決した人になるんで、その時間っていうのは誰に勝つにも必要なスキルを身につける貴重な修行時間になったんじゃないですかね。だからね、時間で帰れるとか、最終的な責任を負わされないってことは、責任を解決する能力が永遠につかないってことなんですよ。で、自分で解決しなくても誰かがやってくれるってことで、自分一人でできない人間の一丁上がりなんですよね。で、それを自覚してない人が多くって、じゃあそういう人がね、給料が安いからっていうんで副業しますよね。でも給料が安いのは何でかってことなんですよ。パフォーマンスが悪いからですよ。要するに仕事ができてないから給料安いんですよ。うちの会社給料安いんだよねって言った瞬間に、お前そんな安い給料しか会社に要求できないのって話なんですよ。だって自分がいなくなって困るんだったら、給料上げてください、倍にしてください、10倍にしてください、その代わり私がいないと、いなくなったら会社の業績は10分の1になりますよくらいのことが言えなければ、会社との対等な関係なんてつかめないですよね。まさに自分の職位を上げるのは誰でもない自分なんですよ。
先輩を助けて後輩の役に立って会社から見て捨ておけない人物になる。それこそね、余人を持って変えがたい人間になっていけば、それこそ会社で一番高い、給料ももらえますしね、それこそその会社の経営権も取れるわけですよ。何の能力もないのに御託ばっかり並べてる人がね、じゃあ一人で副業やりました、起業したいです、じゃあそこでねネットワークビジネス参加しました、ネットワークビジネスなんてのは毎日誰かを新規で入れないといけないわけですよ。その営業力ありますって感じですよね。でネットワークビジネスに入ったけども、毎月のランニングコストばっかりかかって変な商品を買わされて在庫がたまって詐欺だとか言うけど、お前が詐欺だって話ですよ ね。ネットワークビジネスは商品を仕入れて、それを新規の方を会員にしつつ、その人たちにどのぐらい売れるかってことなんですよ。ですんで自分のセールステクニックとか顧客を捕まえるテクニック、こういうのが絶対必要なんですけど、それをトレーニングしないですよね。それこそ半年とか1年経ってお客さんの10人も捕まえられない人が何のビジネスをどこでするんですかって話ですよね。まあ、こういうふうな不満も多分経営者からあると思いますし、まさに会社って商品を売るために存在してるわけですよ。サービスを売るために存在してるんですよ。だから売れない人に用はないんですよね。でも売れない人が、自力で売れない人が会社に保険を求めて入ってくるんですよ。保証を求めて。だから立ちが悪いですよね。でその人たち一旦入れたらもうクビになかなかできない制度がありますから、だから最初から雇うのはやめようかってことになって、要するにね、就職難っていうのは誰がもたらしてるのか、それは役に立たない従業員、役に立たない社会人がもたらしてるっていうのがシンプルな構図なんですよ。ひどい言い方になりますけども、これが本当そうなんですよ。だって新規のお客さんいくらでも取れてね、商品売るのが得意で人間関係構築するのがすごく上手な人、そんな人会社欲しいですよね。だって会社に利益をもたらす人と会社に損害をもたらす人の2種類しかいないわけですよ、世の中に。じゃあどっちがあなたは経営者として従業員として欲しいですかってことですよね。だって入社したら誰かが稼いできてくれるって自分の給料になるからいい会社っていう価値観でしょ、おそらく多くの人は。なんか知んないけど何もせずにたまにスマホポチポチやって、上司とか社長の目を盗んでちょっとサボっても給料もらえる、いい会社、うちの会社ってなるでしょ。とんでもない給料泥棒ですよね、そういう人は。給料泥棒がいるからこそ従業員の商品の価格っていうのは下げられないんですよ。で無理に下げると赤字になるんですよ。どちらかというと優秀な人で集まったベンチャーみたいな会社がどっから見てもパーフェクトな商品を作るから、その会社は急成長するんですよね。じゃあ今プログラミングがすごく求められてます、動画編集が求められてます、それ以外はあんまり求められてないです。あなたはできますかってことですよね。できる人はもう自力で給料稼いでると思いますけども、多分できないから稼げないんですよ。で言われたことを、まあ、真面目にやる仕事を求めてるんですよ、多くの人は。そういう時代じゃないですからね。それは30年前は言われたことを真面目にやる人がその職位をゲットして徐々にいるだけで職位を上げてきたんですよね。でも今は言われたことをやる人っていらないんですよ。もっと言えば言われなくてもちゃんとね、自分で自己解決できる人、例えば検索して答えにたどり着く人とか、問題が起きる前にきちんとね、前回りして先回りしてその問題に対するリスクヘッジをちゃんと用意できる人が重用されるんですよ。これは別に極端なこと言ってるわけじゃなくて、まあ30ぐらい過ぎたら当たり前にできないと、今の時代は。でそれを踏まえて10代を過ごすと思うんですよ。このままいったらこういうトラブルが起きるんじゃないかな、そしてこのトラブルが起きた時には A プラン、 B プラン、 C プランのいずれかで解決しようかなと思いながら、リスクヘッジをしながら毎日の業務に携わるから問題解決が早いわけですよね。でもことが起きてから先輩どうしましょうとかね、部長どうしましょうっていう人はいらないですよね、はっきり言ってね。今そういう時代になっちゃったんで、だから自己解決できない人っていうのは社会でも求められないし会社でも求められないのかなというふうに私は見えてますね。だから自然社員がいらなくなっちゃいますよね。問題が起きてそれを上司や社長に報告して社長に問題解決を求めるんだったら、それガキの使いじゃないですからね。あなたが自分の権限と責任でやりなさいっていうことを付託して社員とかアルバイトっていうのになってるわけですから、そういう時代ですから。昔のようにアルバイトは責任がないよねっていうことでは許されないような時代の流れになっちゃったんで、それはね、優秀な人はいくらでも欲しいわけですよ。で最後にこういう言葉をここに残して締めようと思います。人員入れでも人材なしですね。人員入れでも人材なし、いかがでしょうか。